ということで、もうヤンキーはレディースヤンキーのレベル上げが終わりましたので、先に進んでいきたいと思います。あ、どうも、セケンデスゲーム実況テサです。よろしくお願いします。ここまで鍛えても筋肉超固いな。そうそうそう、なんかさ、もしかして防御力強いかなと思って、もうカイザーナックルは野郎に渡して槍に使いました。まあなんかもう生きてるのか棒持ってるイメージあるよね。そして主人公ランディももう、ね、で捨て頃一発でもう完全に立派なヤンキー。されるよね。てかこの虫めっちゃ強くない？ふわふわしてるし。そしてさ、このなんか左右とかさ、左右全部加えてさ、こいつら上下があるからさ、技が攻撃が当たりにくい、本当に。そしてさ、それだけかなと思いきやさ、この花がさ、めっちゃうろうろしてるのが超ムカつくんだよね。ブラゲも終わったし、ガイアのヘッソなるところに行ってみようかなと思って。うん。すごい。めっちゃ群生だな。またキノコいるし。とはいえ、もうキノコからのダメージもほぼ食らわなくなったんで。ナイスクリカル。え？花もう道を塞ぐように。こんなさ、ある程度レベル上がった状態で勇者たちに戦いを挑まされるラビの気持ちを考えたことがあるのか、ゲーム作成者はっていうね。花ラビ、花ラビってなんじゃん。あ、そう、キノコめっちゃいる。またキノコめっちゃいるよ。ナイス。次の目的地ついてるんだよ。あんまりさ、こうただのレベル上げみたいな動画だとさ、ちょっとこれだから心配になるのか。もうこの辺もなんか思い切ってちょっとカットしてよかったら。虫かてえな、マジで。虫超硬くなる。オッケー。そしてキノコ。これ AI でさ、ファミコンの時点でこんなしっかり動く AI ってめっちゃすごいよね。大きっぽだからね。はい、そう、実はですね、あのレディースヤンキーのレベル上げ中にキッポの村もう来てたので、実はここに売ってる装備だなんだっていうのを全部買っちゃったですよね。まあだから攻撃がほぼ当たらないっていうところではあるんですけど、まあそんな感じで次にジャンルを進めていきましょう。はい、もしかしたら村人が重要な話か、パパです。なんていう卑怯なやつなんだ。もうあんな小さな娘を使って客引きをするなんて、なんていう悪いやつ。ディラックの実家だったこと。ディラックってあれだよね、なんか、まあ、魔女の討伐に行ったあのなんか脳筋みたいなやつだよね。でもさ、これディラックのさ、恥ずかしいさ、あのアルバムとかあるんじゃないの。アルバムとか絶対この本棚の隅とかにあると思うわ。そういうの調べられないのか。そういうなんか面白いイベントみたいなのあってもいいよ。ディラックのさ、その初恋の写真とか。うわ、大砲やなんかあれ、巨卓を構えてるけど、あ、兄弟。え、大砲やってさ、あの一番最初に出会ったやつ、あれみんな兄弟なの。そっくりだな。あれ絶対人じゃないでしょ、大砲。絶対何かさ、ああいう形の生き物だよ。でもなんかすげえ、なんかべっぴんな感じもらってる。まあ人間ってのはやっぱさ、見てくれじゃないってことだよ。もう立派に大砲を飛ばせるかどうかそういうことじゃないっていう性格、そうさね、そういうことなんだと思うよ、結局。そって花を倒して、ここがなんかぐるぐるってなってるから、きっとここがガイアの発想なんだよね、きっと。さ
バイヤーのフェスに向けて進んでいきたいと思います。ガイアのフェスに到達するまでにだいぶ鍛えれる龍馬の森上ね。なるほどなるほど。ということですよ、ここから長いのでスタンプ飛ばします。はい、ガイアのフェス入り口到着しました。これ出やがったな猫野郎、また高額な商品を売りつけようとして出やがる。とりあえずセーブだけでいいです。セーブしたら直次猫野郎さ、まあでもそのお、はい、はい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 、行くよねっつって、すごい強引だよね、やっぱレディースだからさ。え、なんなんあ、そうか、プレイヤーを変えないとダメなんだね。うん、プレイヤーをランディに変える。レディースマジで怖えな。はいはい、いやだってさ、剣をとりあえずさ綺麗にしとくのがダメじゃん。いや行かないよって。いやレディースも行こうよ。レディースも一旦さ行って準備を整えてから猛禽のせいに行けばいいじゃん。それでいいと思う。レディースもさちょっと近しくて行こうよ。組織の仲間じゃねえなって。うわ来たよ、どうもご無沙汰してますワッツさん。おう脚力で綺麗にしてくれた。これ何なんだろうな、錆びた剣を鍛え直して綺麗にしてあげようって言ったのか。錆びた剣って飛ぶんじゃねえの。そんな錆びことさ、ドロッとしてさ新しい剣にして大丈夫なのっていう疑問を隠しきれない。
あんなに超武装してきたのにさ、ダメージ加えれるっていうか、あのコウモリめっちゃうざいよ、あのバルーンとか使ってくるやつ。レディースがもういなくなってしまった。もう一人旅なのね、レディースともうお別れしてしまったからね。お、いい武器あんじゃねえの。このゲームの武器やんか、すげえ激しい武器。パワーリスト、これ絶対攻撃力上がるでしょ。もうファイナルファンタジーで学習しちゃう。大体ファイナルファンタジー情報っていう。これ自分装備できないから誰かに。ヘッドギア欲しいです。ヘッドギアってさ、あの初めの一歩でなんか練習中につけてるやつのことだよね。パンクスーツ、パンクスーツ、ロケのような感じなの。どんな見た目なんだよ。ヘッドギア装備してパンクの服着てるやつって、もはやもう街に入れてもらえないぜ。もう僕力上がるから装備するけどさ。え、やべえ、レディース着てる服置いていきやがった。どういうこと。もうお別れだからってさ、着てる服脱いで出てることないんじゃないの。それもうちょっとどんな状況になってるのか、もうなんか別にワクワクしてるわけじゃないけども、自分で心配になるんだけど、これ大丈夫なんですよ。そしてね、これもういらない装備はもう持っておかない主義なんだけど、あんまりそういうの初めに来た時のものがあるから。あとチャイナドレスがさ、帰ってくるかもしれないから、自分の着てた2人の食器だけ売ります。ダンディ、ダンディ、これ匂い嗅いでるってことですよ。これもですね、もうお金の収入を次に行きたいと思います。次は、ここは何ですか。ここはそう、なんか二股に分かれてる。あ、なんかイベント走った。何これ。うわ、すっげえ、なんか超強そうなやついる。だってあの、ふわふわ生えてるから。兜にふわふわ生えてるやつって、もう、5頭ぐらいでしか見たことない。すげえ。赤い。まともな声。かけんなよ、マジこいつ。もう、ラビと男でラビオってこれさ、マジで怒られるやつだと思う。うわ、何こいつ。ちっちゃい。あ、こいつ、仲間じゃね。なんかこんな形してたよ、仲間ね。こいつばっかり使ってたもん、その、何十年か前に。え、つか、なんか金取られた。え、金取られたけど。うわぁ、ひどいね、こいつら。相当、詐欺集団だね。やばいよ。普通になんかさ、なんか工芸品とか売って稼げる。悪かったな、めっちゃ態度悪い、こいつ。大丈夫かな。まあ、いいけど、お金貸してもらったから、こっちは。めっちゃ金持ってるから別に逃げるぞ。はい、パイナップルだからね、こいつ。よし、パイナップルを倒しました。それでなんかもらえんの。やったーって、もういつものでね。あの桜大戦で言う、お、槍のパワーアップ。やった、槍もなんか強くなるの。うん、おー、なるほど、記憶喪失だったね。これ、イエーみたいな、この顔やべえな、もうこいつ相当やべえぞ。このイエーって顔して、あの骸骨と同じような顔してたから、やべえぞこいつマジで。
いいのかな、こんなやべえやつ連れてって。名前ねえんだ、ちびすけだけだったんだ。いいですよ、標準の名前でいいです。はい、妖精の子って、ちっちゃくなるのあれは常時できるのか、こいつは。ということでですね、キリのいいところで今回の動画はこれで終わりたいと思います。この動画気に入っていただいた方はチャンネル登録と高評価ぜひよろしくお願いいたします。また明日の動画でお会いいたしましょう。それでは、平サバがお送りいたしました。